このスマホお願いね。よし、お願いね。年賀はがきは用意しなくていいし、宛名も書かなくていい。スマホを写真展に持っていくだけですっごく綺麗な年賀状が作れるの。だからきっと大丈夫。はい、受け取りました。はがき不要、宛名書きもお任せ。断然綺麗、プロに丸投げ、富士カラーの写真年賀状。ネットでも簡単に。富士フイルム